マリット、クエスアルカテンサラマ。オー、カカオラット、ドナマンウナミカシスプラウ。MMMMM、アルカカオラットエスモルトボー、タスティムーマリット。オーノーマリット、アスタスカンプラントマサスカカオラット。アストールビエムディネスシスプラウオーノーパドレムパガーアリウゲル。アラサムセンサソストラスマリット。アラビビムアルカレルイラマネムラブロサアルカスタッドダラファブリカダカカオラット。パロジャマスタベメントラアチンギアツータスチマレセンプラマリット。あいあい